吸着剤は結構まあやっぱり量としては大量に使うものですから、なるべくその安く作れないと、アカデミック的にはそういうことはあんまり考えないんですけども、やはりこうビジネスとしてっていうことを考えると、元々のセルロースから比較的簡単なステップで、まあ、反応としてもあまり複雑な反応を使わずに収縮して最終物にできるということが、まあ、大事なものですから、まあ、ビジネスとしても成り立つだろうと思った以上に性能のいいものができつつあると。僕らが本来行っている、まあ、研究は割とアカデミック志向なものが多くて、まあ、新しい現象を見つけようとか反応を開発しようとかそういうことでやってるんですけども、まあ、特にセルロースの吸着剤に関してはターゲットがやっぱり大セルさんと一緒にやらせてもらってる研究なので、まあ、何か実際に使えるものにならないといけないということで、ちょっと他のテーマとは考え方を変えて取り込ませていただいているのは確かです。でも、まあ、そういったタッグを組んでやることで、いろんな展開ができると。であと、まあ、いろんな意見もいただけるので、まあ、そういったことを反映して、まあ、割と研究が今うまく順調にいきだしていると。僕らが開発した材料が、まあ、世の中の、まあ、そういった問題に少しでも役に立てば非常に嬉しいですし、まあ、やっている学生自身も、まあ、非常に励みにはなると思います。はい。